大体もうさ、呼吸から入ってるよね、この動画。あ、もう、さっきの前でだいぶ落ち着きましたよ。本当に。本当に。荒いけども、俺は。ワンツースイッチ実況プレイの続きをやっていこうと思うんですけど、はい、前回このね、禅というゲームを楽しんで。やりましたね。で、今日の収録は、あともう一つ、初期メンツとして出ていたダンスですか？ダンス。コピーダンスっていうのか。コピーダンスをやって終わりにしようっていう。はい。ことになっているんですけど、コピーダンスはね、唐辛子高いんだよね。5個だね。5個なんだよね。結構先にいるんだよね。もうこれやったら帰れると思わないとやってらんないやつだね。全部、あ、すごい、いっぱいある。全部で28個あるんですけど、はい。まだまだか。そうそうかな？あ、これ？これだね。これ？23までが唐辛子4なんだ。で、24から唐辛子5個の地帯が始まると。ね、24、5、6、7、8。最も高いテンションを求めてくるやつですね。動画見るかい？見ますか、コピーダンス。これきついな。俺がポーズを決めていいんだ、ね。交代するの？これあれか。相手のポーズを真似するんだ。そうそうそう、自由なポーズを取って。これ。これさ、きついよ。左手とかは決まってんの？左手とかもまあやった方がいいんだろうけど、別にこのコントローラーの位置次第。動きだけね。やってればいい気がするけどね。これきついな。さすが唐辛子5つだな。これやんの？俺ら。俺は今立ち上がって。本気じゃん。ちょっと待って、じゃあマイクこれ立てない。ちょっとね、あのガミさんは今立ってるんですけど、俺はマイクスタンドの形状上立てないので、ね、ガミさんだけ起立状態。あの一人でやる気満々みたいですごい嫌なんですよ。いやー、立って動画を撮るっていうのはあれですね。剣心ドラゴンクエストを出しますね。せっかくマイクスタンドがブーム型なのでやりましょうか。やってみるかい。ガミから始まりなのかな。かな。ガミの動きを俺は真似するんだよね。相手のポーズを上半身だけで。ダンスバトル。まずは左のプレイヤーがポーズでポーズを決める。それを右のプレイヤーがカピーで真似を。指とか関係ないもん、絶対。これを3回やって交代。これ俺はポーズ取ったまんまじゃなくて。そりゃそうでしょ。鏡合わせ。よし。これは黒歴史。鏡ポーズ。ほっ。いや、できたでしょ。ほっ。無難なポーズだな。よし、できたできたできた。これはつらい。お前一緒じゃねえ。一緒。お前全部一緒だろ。一緒じゃないよ。ちょっと変えたもん。ちょっと変えたって。え、何これ。はあ、そうだ、あんだけやったんだろ。俺勝たないと。コピー度低い。何これ。これいやー、これは多分これやってる側の動画があるとすごい盛り上がる。そうだろうね。そういうものなんだと思うね。これはね、俺らのダメージの割に動画としてはそんなに面白くないっていう最悪のパターンですね。俺らが笑ってるだけだよ。これは厳しいね。まあ、ただこのパートに限らずですけどね、このゲームは。ね、テンション高いやつ全部俺らへのダメージがすごいの。いやー、ガミのポーズ無難だったなー。お前言うのは勝手ですよね。いやー、疲れたね。これ、まだまだいっぱいあるんだな。このレベルのがな。唐辛子5つらいぞ。ちょっと今後の、このゲームのプレイの仕方は考えましょうか。考えましょう。
唐辛子1だけをずっと連続でやるのも辛いしね、うん、そうね、ちょっとミックスしながらやっていった方がいいんだろうね。じゃあもう今日帰ろう。今日は俺は帰る。お前帰るもないだろ。寝るだけなんだから。俺はね、あのシャワーを浴びたい。暑いよ。ありがとうございました。いやー面白いね。俺らを